12分でわかる啓蒙思想。今回は啓蒙思想の代表的な人物を紹介していくで。この分野は政治経済にも精通しているので、しっかりやっていくで。ではスタート。始める前に啓蒙思想って何？せやんね。まずは定義が一番大事。啓蒙思想とは、人間の理性という光を持って世界を明るく照らし出そうとした思想。啓蒙思想とは何かっていうのもセンターに聞かれたことがあるから、しっかり定義付けから注意をしておいてください。でもさ、光ってなんやねんってことになるから背景を見ておこう。17世紀後半から18世紀にかけての思想であるということ。当時のヨーロッパっていうのは科学が広まって経済格差ができた時代やんな。そこで理性に一応無限の信頼を置いて、今までの習慣を打破しようと合理的に捉えようとした思想であるという背景をきっちりと見といたら分かりやすいかなって感じ。暗闇があるこの世界で光を照らし出そう、これが啓蒙思想というものになる。 OK？ じゃあ代表的な啓蒙思想家の3人、ホッブズ、ロック、ルーソー、この3人を見ていくんやけど、3つの質問投げかけたらすごい分かりやすくなるかな。それを踏まえた上で見ていきたいと思います。はい、じゃあまず1つ目の質問。何の制約も受けないありのままの状態、人間が何のルールもない世界の中でどうなるのかということを啓蒙思想家に聞きます。何の制約も受けないありのままの状態のことを自然状態と言います。クエスチョンナンバー2。人間が生まれながらにして持っている権利、これを自然権って言うんだけど、この自然権で一番大事にすべきことは何ですか？命ですか？それともお金ですか？こういったことを聞いていくわけです。そしてクエスチョンナンバー3、その自然権を守るために最も適した政治体制は何ですか？この3つの質問を3人の思想家に投げかけた時に、どのような思想が展開されるのかを見ていけば非常に分かりやすくなるからね。じゃあまず1人目の人物から見ていくで。出ました、1人目の人物、トマス・ホッブズ。これね、定期考査でもよく書かせるんですけど、ホップスとかホッブスとかホップズとか、もうね、ホップスやったらもうホップでビールなってもう出るから、もうホッブズね、ブズ、ブスでもないしプズでもない、ホッブズ、いい加減にせえいうぐらい間違いが多いので、ホッブズ押さえてください。では人物データを詳細に。社会契約説を説いた啓蒙思想家、イギリスの哲学者であり政治学者である。オックスフォード大学ですよ。もう超優秀だし超金持ち。そして数回にあたってヨーロッパ旅行をして、ガリレオですね。そしてデカルトなどと交流を持った人物でもあります。この人物は絶対王政擁護派、しかも91まで生きとるということで、はい、著書リヴァイアサン。このリヴァイアサンというのは旧約聖書に登場する海の怪物、悪魔って言われてるらしいで。まあそれはさておき、ホッブズ・リヴァイアサン、ホッブズ・リヴァイアサン、ホッブズ・リヴァイアサン、絶対に覚えちゃってくださいね。政治分野でもよく出てくるホッブズ・リヴァイアサンです。ではホッブズに3つの質問を投げかけていきましょう。はい、ではまず1つ目、自然状態の時、何のルールもない時って人どうなると思う？ホッブズに聞きました。ホッブズは言うわけです。人は人を殺し合う、欲望に支配され万人の万人に対する闘争状態に陥ると言ったわけです。人は殺し合う、奪い合う、争い合うと考えたわけです。まあいわゆるバトルロワイヤルの状態になるということやね。そしてホッブズはまたマイナス思考な言葉を残しています。人生は孤独で貧しく汚らしく残忍で短いけどね、この中でも人生というものをいかに有意義に過ごせばいいのかということをホッブズは考えたんです。理性を持って光を照らし出すんですよ。じゃあ2つ目の質問投げかけるで。2つ目の質問、人間が生まれながらにして大事な権利ってなーに？ホッブズは言うわけです。一番大切にすべきは自己保存だ、生命保存だ。すなわち人間は自分の生命を維持するために自己中心的になっちゃう。じゃあ争わないためにどうないかせなあかんわけで、自己保存のために自分の体力や能力を自由に使用し、あらゆる手段を取ってしまう。なのでこれをしっかり守るための政治体制が必要と考えたわけやな。じゃあ3つ目の質問に入ろうか。はい、3つ目の質問、自然権守るために最も適した政治体制は何？命守るために一番適した政治体制は何だ？うん、絶対王政だ。君主の権力を基礎とした統一国家の政治体制というものを唱える。
だって人間は万人の万人に対する闘争状態になってるから、全部の権利をめちゃくちゃ力持ってる王様に委ねて、王様が決めたことが絶対という政治体制、絶対王政にしちゃうんです。そして命を守ってもらう。ここにギブアンドテイクが生まれると、契約が成立すると考えたわけ。すなわち社会契約説。この世の中というものは契約で成り立ってるでしょ。ギブアンドテイクで成り立つんです。この社会契約説というものの先駆けとなったのがホッブズということになりますね。ここの社会契約説の先駆けはホッブズ。これを政治分野ではきっちりと押さえておきたいところ。ちなみにこんな感じ、リヴァイアさんの口絵です。主権者の体というのをよく見るとやな、人民から成り立つことがメッセージに込められています。一人一人の命を守る王様が絶対的な権力を持つ、ホッブズ・リヴァイアさんでした。続いて2人目の啓蒙思想家、ジョン・ロック先生。ジョン・ロックはイギリスの経験論でも習ったと思うけども、この人もオックスフォード大学哲学医学最強の頭脳明晰なジョン・ロック、主権に基づく代表民主政治の理論を確立。この人の考え方は名誉革命を正当化したし、アメリカの独立革命やフランス革命にも影響を与えたって言われてるね。経験論者では人間は白紙タブララサの状態で生まれるというのが非常に有名。著書市民政府理論、人間互正論、寛容についての書簡などが挙げられる。ではジョン・ロックにも3つの質問を投げかけてみましょう。ありのままの状態はどんな状態ですか？ホッブズと全然違うことをロックは言う。理性的な自然法が支配する自由で平和な状態だ。人は争うんじゃなくて自由で平和な状態を作り上げるというわけやな。じゃあそれを踏まえて2つ目の質問、一番大事にすべき自然権は何ですか？金だよ、金、所有物だよ。これはすごく現実的でいいですよね。国家権力といえども本人の同意なしには誰からも所有物を奪えない。人は生命、自由、財産を守る権利を持つのに、その中でも特に所有権を奪われると争い合ってしまうのではないかと考えたゆえの結論だということまで分かれたらいいかなという感じします。じゃあそれ踏まえて3つ目の質問、所有権守るために最も適した政治体制ってなーに？それは間接民主制だというわけです。国民が選んだ代表者を通じて議会において間接的に政治体制を決めるというやつやな。もともと人間というものは自由、平等、平和。この自由、平等、平和の国民たちが選んだ代表者が法律、政策などを考える。もちろんそれはギブアンドテイクで、国民たちの所有権を安定させるというのがひっついてくるけどな。で、もし所有権を安定させないような政府だった場合は、代表者だった場合は抵抗権を行使することができるん。この間接民主制っていうのは今の日本とか、もちろんアメリカ、イギリス、フランス、その他諸々の国々が、多くの国々が採用している。ロックの考え方ってこういう政治の土台になっとるというところまで見ておいてほしいなと思いますね。じゃあ続いてルソーな。ジャン・ジャック・ルソー、フランスの啓蒙思想家です。ルソーはね、政経倫理、そして原社世界史ということで、社会の中で一番またがってる人物かなと思います。ではその人物データなんやけど、生後9日目にして母親が死亡と、10歳の頃に父が失踪して兄も失踪したということで、めっちゃ不遇な少年時代がルソーを歪ましたんかなとも思ったりする。10年間で愛人に5人子供産まして、全員育てんと孤児院に送っとる。なのに他のめちゃめちゃ可愛いエミールっていう少年と出会って、その子を丁寧に育てて、その教育書を書いたりしてんねんな。あとは喧嘩っ早い部分もあって、ヒューム、ディドロ、ボルテール、ダランベールらと意見交えてことごとく喧嘩別れしてたり、あとは少年時代のその曲がったエピソードとしては、こんな感じで公然わいせつ罪で逮捕されかかってたりするんよね。この時のことをルソーは、こんなものを女の目にさらして感じていた愚かしい快感は書きようもないと著書に書いてたりすんね。まあド変態やいうことになりますな。著書は倫理で必須なのが人間不平等起源論、政経で必須なのが社会契約論、原社で必須なのがエミールということになる。じゃあこのルソーの考え方見ていきたいと思います。例のごとく同じような質問、
自然状態の時人間ってどうなる？完全に自由平等で平和な状態である。まあこれってロックもルースも性善説っぽいよなってイメージしといてね。はい、二つ目の質問。自然権で重視すべきことは？無制限の自由と平等が一番重視すべきこととルーソーは答えてる。じゃあその無制限な自由と平等を目指すためにどうしたらええねんって言ったら、そのために人が公共の利益を目指す普遍的権利である一般意思、これを大事にすべきだとルーソーは考えねんな。一般意思って何か言うたら、みんなのためを思うこと、公共の利益を目指すという意思。それに対して自分のことばっかり追求することを特殊意思って呼んだ。全体意思って言ってもこれは特殊意思の相和だって言った。なのでルソーは一般意思というものを一番大事にすべき意思で、特殊意思と全体意思を反映するのではなくて、一人一人が社会のことを考える一般意思というものを反映する政治体制がいいって言ったよね。じゃあその政治体制見ていくで。はい、じゃあ政治体制はどんなの？国民が直接政治運営に参加する直接民政でしょと。間接民政やったら、イギリス人が自由なのは議員を選挙するときだけだってロックの間接民政を揶揄したように、特殊意思の相和を集めてもしょうがねえと。一般意思を反映するためには直接国民たちが物事を決めていく。まあ今で言ったら国民投票とか国民発案とか解職請求とかに該当するかな。こっちの方、直接民政を唱えたのがルソーだということやな。以上、代表的な3名紹介してきましたが、ホブズ、ロック、ルソー、それぞれ表にまとめておきました。こちらの表は政治経済原社倫理で必須のものになる。ホブズ、ロック、ルソー、それぞれの考え方に基づいた社会規約説、そして政治体制、注目をして見ておいてください。